里崎チャンネル。ちょこんにちは。さあということで、はい、今日はですね、グローブ持ってますね。はい、サイン盗み、はい、癖盗みです。サイン盗み、癖盗み、はい、はい、やっぱだって何投げるか分かっといた方がいいでしょ。はい、でサインも分かった方がいいでしょ、うん、相手の。そうですね、それバッターとして、自分がバッターに立ってる時に、うん、ピッチャーの癖とか、そうそう、あとはランナーにいる時にセカンドランナーいて、うん、ピッチャーが何投げるか分かったら大リードの仕方とかできていいでしょ。そう、全然違いますね。伝達するわけじゃないからね、はい、自分の中で理解した上で、はい、でももう超簡単なのよ、はい、今日の話、はい、癖なんて俺もう癖盗み天才だから。いや、あの素人から見てたら、うん、もうとか、まあ、球場で見てても、うんうん、癖なんて全く分かんないわけですよ、うん、だどんな癖があるのかっていうのもすごい気になります。まずあります、はい、これもピッチャーですね、はいはいはい、一番ダメなことを言ってください。これ分かりました。なんですか。人差し指を出してる。いや、全然いやでみんな 出てる人多いですもんね、はい、一番これもこれでもまず一つ目のダメなのが分かったら上級者への道一直線です。これ私の角度からで分かります？いや、どこからでも、どこからでも分かる。ダメなの？はい、一番もダメなの。え？ダメなの？まずカメラからでも分かるからね。あ、あれですか？角度？この球を全然こうでもいいんだよ。あ、そうでもいいの？うん、どういうこと？ヒントください、ヒント。いや、もう見たまんまです。見たまんま、これがダメってこと？はい、もうダメです。子さん、わかんないよ。え、わからんの？わかります？皆さん、もうこの時点でもう癖が盗まれます。え、なんか足りないんですか、道具が？うん、でね、待って待って、わかります？全然わかんないんだけど。え、ヒントください、ヒント。いや、だから見たまんまです。見たまんま。お畑さんはピッチャーじゃない。違う。もうこれ、もうこれで、まあ、分からないパターンもあるよ。分からないパターンもあるけども、はいはい、もう、ああ、分かりやすそうやなと思っちゃう。探そっかなっていう。あった場合、探すの簡単やなと思っちゃう。グローブの形？色。正解。先生、正解？うん、色、うん、なんで？いや、もう、黒以外は全部見やすいっす。へー、青とかの人多くないですか？もう青なんてもう癖見破ってくださいって言ってるのもんだ。赤とか岸投手の赤いグロー、青かな、青いグローブめっちゃ好きなんだけどな。いやでもだからちって、はい、出る出ないは分かんないよ。あ、そうか。でも見やすいってだけ。へー、もう黒が一番見にくいの。はい、まずこういうところとかこういうのとかも見てるから。うん、バッターとピッチャーって結構距離あるじゃないですか。だから黒だとナイターとか後ろ黒かったら、うん、同色になって、はい、この微妙なこれが分かんないのよ、うんうんうん、でもこういう色だと明るいからはっきり分かるわけ。はー、見えてる見えてないが、はいはい、これでこのこれを見えてる見えてない分かんないでしょ。うん、分かんないです。でも黒だと分かんないのよ。でもこれだと分かんのよ、はい、うん、こうちょっと開く、ちょっと開くのとかが、うんうん、だから黒以外使ってる人は、はい、もうあ、サイン、もうナックスあったらすぐ見やすそうって思っちゃう。まあ、癖がない人はね、全然いいでしょうけどね。そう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 。うんうん、でもどっかがもしあった場合、はい、でも癖だから、うん、癖っていうのは何か知ってる？一番、癖の一番もうややこしいのは何か知ってる？わかった。何？無意識。正解。よっしゃだから、はい、結局は出ないから大丈夫って言ってても、うん、意識してないから、うん、出てるかどうかは相手次第だからねっていう。そうですね。しかも癖って直すの難しそうですよね。そうそう。で、癖で出る人ってどっか直してもどっか出てるから。はい、あ、そうなんですね。絶対。へー。
だからもうグラブはもう黒以外、あとねもう一つダメなのはこの網です。へえ、なんでたまに開いてるやつ使ってるやついるけど、もう最悪です。へえ、網で見えるんですか？見える。ここでもしフォークだと指が見えたりとか、指が見えなかったりとか、縫い目見えたり縫い目見えなかったり、この握りによって、それでもう見えてたやつもいた。へえ、俺は現役の時。そうなんですね。ここで見えたらフォークで、見えなかったらストレートみたいな。それって、コーチの人教えてあげないんですか、ピッチャーに。気づかなかったら分かんないじゃん。大体そのコーチが癖見抜くのがヘボだったら分かんないからね。あ、そうですね。そんな細かいところ。俺はもうすごい細かく見てたから分かるけども、あのそういうのをその好きじゃない人は見破れないじゃん。相手のバッター絶対教えてくれませんもんね。うん、そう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 。だからもうこんなもんは空いてるグラブ、ネットが使ってるやつはもう癖見破ってくださいって言ってるのと一緒だよ。あと、ここに刺繍入れてるやつ最悪です。結構いません？もう入れるんだったら同色ね。あ、黒だったら黒と、もうなんで刺繍の形がこう変わるとか文字、いや こういうところでこうとかでも分かるわけ。あ、そしたらここに入れてたら見やすいのよ、めっちゃ、こうなってんのが、ここ入れることによってね、この微妙なちょっとでもが、あ、よく見える、こう書いてる文字がみたいな。へえ、だから ここに何か書いてて刺繍入れて、もし金とかで、黒で金とか、なんかもう茶色で金とか茶色で黒とか、もうそうやって違う色で入れてるやつはもう癖見破ってくださいって言ってるもんだね。まあ黒に金かっこいいですけどね。誰も見てないけどね、そんなのかっこいいとか。かっこよさもやっぱ必要ですよね。自己満足、見てる？ピッチャーで、いやあのグローブのここの金の刺繍かっこいいなって見てる？見てないでしょ。プレー中は見てないですね。だから誰も見てない、自己満足よ。入れる必要ないから、もうここにもう入れてる人もバカだね。もう癖見破ってくださいって言ってるのも、すぐ直した方がいいですね。直したというか、もう買い替えるか、これ日本のこうやって飲んでる刺繍だ。まずそれがグラブでももう一番ダメなパターン。そうですね、あの指ってそうやって一本出してますよね。この指になんかこう指がこう立った。そう、俺の大学の時に変化球だったらこうやって動くやついて、でまっすぐだったら力入れるからこうなってるやつ、だ要はこれとこれっていうのは力入れた時にこうなるからビタってなって、でなんかこう抜いて投げようとした時にこうやってちょっとこう手を緩くしようと思ってこうなるんだよね、だそれによって違いが出る人もいれば、こう上げるのとこうで違う人もいるし、で逆に言ったらまあもうあのここの手首がこう見えてたり見えてなかったりとか、こうなってたりこうなったりとか、こうなったりこうなったりとか、もう入り方が大きく入ったり小さく入ったりとか、もうめっちゃいっぱいあるよ。そんな癖って出ちゃうもんなんですね。めっちゃ出てる。球種によって。あとこうやって離した時にボールはこう見えてんのかこう見えてんのかのボールの縫い目の違いとか。離したとこまで見えるんですか？見える。すごいですね。でそこばっかり見てるんですよ。それによってどうね、どういう縫い目のどういうこう見えてんのかこう見えてんのか、こう見えてんのかこう見えてんのか、こう見えてんのかによって全く変わるから、球種が。バッターってこう構えてるじゃないですか、常にボールを見てるんですか？いや、癖が出たら癖のとこだけ見てる。あ、この投手こういう癖あるなと思ったらそこを、そうそう、でそこが見てからでも間に合うのか、そこ見てたら間に合わないかによって使うか使わないか分かれるけど。あ、なるほど。こう構えとかだったら分かりますもんね。まあ、だから初級編だね。もうこの時点でバレてるやつも初級編だね。でもバレてるやついるけどね。いるんですか？セットに入った時点でバレてるとか、もう入り方でバレてるとか。もうめちゃくちゃいるよ。それでストレートがなみたいな。そう、大体チェンジアップとかフォークが出やすいのね。もうでかくなるからグローブが、こういう風に。あ、チェンジアップの場合、だからもう最初からフォークの握りとかで入ってるよ、バレないように。はい。あ、で中で持ち方こう変えたりする。そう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 、変えたりとか、あとはもうパカパカってこうやってやってるやつもいるよね、バレないように。はい。面白い。こうやってやったらこう入るかこう入るかによって全然違うしね、大げさに言うと。これとかってすごい分かりやすいじゃないですか。でも本当こ大げさに言ってけど本当に分かるのはこうとこうだからね。あ、もう本当に角度のちょっとした差とか。そうだよ、でも黒じゃなかったらめっちゃ分かるから。それでも分かるんですね。あとこっからこうかこうかだから、こう上げるかこう上げるか、こうかこうかの違いだから。それピッチャーの癖ある人っていっぱいいるわけじゃないですか、みんな頭に入ってるんですか？ある人はね。ない人もいるからね。あとあったけど変わるっていうパターンもあるし、 あったけどなくなるっていうパターンもあるから。まあそうですよね。俺もう超すんごいピッチャーのやつとか全部言える、言えるけど言わないけどね。今だってかわいそうじゃん。そうですね、
今じゃあ解説で見てても分かる分かる分かる、普通に分かる。あんな上から見てても分かるんですか。モニターがあるからね。あ、そうかそうか、うん、へえ、うわ言いたくなっちゃいますね。別になんないけどね。あ、出てんなって思うだけ。へえ。うわめっちゃ気になる、知りたい。高校野球なんてもうほぼ出てるよ、7割ぐらい。甲子園とか、へえ、ガッツリ出てんなみたいな。でめっちゃもう分かりやすいな、ほんと。もうセット入ってこうかこうかとか、はい、入るときにこう入るか、うん、スポッて入るかとか、はい、へえ。あとはもうほんとこうここがこう開いてるか閉じてるかとか、はい、もうほんと微妙なとこ。これだからもう、はい、言えばよ、うん、と、うん、今違う、今違いが分かんなかった。今だから最初ははい、こう、うん、あ、こうなる、そうそうそう、一瞬の、へーとか、それ球の握り方でこうなっちゃうってことですか。うん、そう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 、こうやって、へー面白い。あとじゃあこれは、うん、分かった、もう一回お願いします、リプレイ1個目。あ、分かった。何、高さが若干違う、そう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 、あーとかね、はいはいはい、面白いですね。でも微妙な時あるからね、うん、あれどっちだろうっていう時、はい、そういう時どうするか知ってる、うん、タイムかけて、タイムちって待ったから、もうちょっとすいませんって、うん、でこうやってこうやってやるんだから、はい、あ、ちょっと目にゴミ入ったなーってやって、もう一回見たらもう一回やってくれるじゃん、はい、せっこー。もう勝負どころの時はもう、はい、分からなかった、微妙だったらタイムかける、もう一回構えてもらうんですね。そうそうそう、そしたらじゃあ分かるじゃん、うんうん、うわーこれ見てる選手使うかもしれないです。あー今サイン分かんなかったなーって、まあまあしょうがないか。だから俺もよ、あの、うん、何もないところでタイムかけるやつで、はい、それがもしフォークとかチェンジアップだったらバレてんちゃうかと思う、俺は。あー、キャッチャーとしたらこんなとこできないタイムかけて、うん、まあ微妙だったんちゃうかと、うん、そういう時って癖があるのかないのかっていうのを後から確認するんですか。いや俺は知ってるもん、ピッチャーの癖。あ、そっか、じチーム、じチームの、そうですね、それにだって俺が見つけてあげるんだから、逆に癖出てんでちょっと、お、出てないっていうやついるけど、はい、いや出てますよって100%自分では無意識ですからね。そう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 、面白い。これ素人の私たちが見てても、うん、癖って本当に研究したら見え分かるもんなんですかね。まず見つけれないと思う。そうですよね、見つけてここら違うやろって言われたら分かるだろうけど、はい、見つけれないと思う、ね、あとやっぱ後ろでテレビで後ろで見て前からも見なきゃいけないから、うん、2つの方向で見なきゃいけないんだよね、はい、だからベンチから見てても分かるなと思っても打席入ったら分かんないパターンもあるから、はい、そこが見えなくてね。あ、でもベンチから見てても分かんなくても打席入ったら分かることもあるから、でも打席に入って分かることが重要だから、 そうです、ね、そこら辺は何回も見直さなきゃいけない。なんなら打席に入ってバレない癖だったら全然いいですもんね。そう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 、うん、でもランナーから見えたらそれで走られたりするけど。あ、そっか、分かったりするとランナーが教えるのはありなんでしたよね。なしだよ、だからランナーは自分で分かった、あ、フォークで握りやって走れるよ。あ、そっかそっか、うん、チェンジアップで握りやって走れるよ、うんうんうん、だそういったところで回るけど、だ俺とかはもう大塚さんとかと二人でやってたから、はい、お互いで確認しながら、うん、あの確認して OK ですよって、ポジション被らないから利害関係ね、そうですね、うん、あれだから付き合いです、ね、しないからっていうのもやってたけど、うん、もうほんとすぐ分かる、これとかめっちゃ分かりやすいですね。こう言われてみてたら分かるかもしれないですね。そう、それをずっと打つことも、うん、集中しながらそれ見なきゃいけないから、ね、うん、でも思うのはバッターっていろんなこと考えながら打席入ってるんですね。そう、なんとかして打つっていうね、うん、あとやっぱサイン盗みでしょ。サイン盗み、はい、サイン盗みはもう超簡単なのよ、うん、はい、まずランナーセカンド行って、うん、もしよランナーセカンド行って、うん、何もないところでピッチャーがこうやって上向いたら、あ、スコアボードに映ってる何かがキーなんやなっていう、あのバックレットの上の、うんうん、そこにはイニングかストライクボールとアウトしか書いてないから、はい、ああこいつのキーはイニングかストライクボールかアウトのキーなんだなって分かるから、ああ、何かサインがのこれがこうなったら、そうそうそう、このやつのあのスコアボードの中にあるのがキーなんや、例えばそのスコアボードのキーっていうのはどういうプレーのキーになることがあるんですか。だからアウトカウントとか、はい、だからワンアウトだったら1の次とか、ツーアウトだったら2の次とか、はい、あとはなんかあのストライクボールのランプの数とか、はい、あとはイニングがキーになったりとか、まあ、何かなるんだけど、あんなからなるんだなと思って、それに照らし合わせて見てると分かるから、はい、俺もうセカンドランで行って8割方サイン分かると、もう、はい、何投げる か、うん、だからそれに合わせて、あ、変化球やと思ったら大リードを取って、はい、万が一弾いたらすぐ行けるように、へー、
であのストレート系とかインコースだと、あ、ストレート系とか引っ張るなと思ったらこっち側多くなるのかなって意識して大リード取ったりとか、はい、あれアウトコース外してるやん、これひょっとしてピックオフとか狙ってんのかな、あんまり大リード取んなくようにしようとか、うん、もうその球種によってリードの幅と大リードの幅全部変えたタイミング、でカーブ投げると分かってるから、もうカーブに合わせてこうやって、ね、リズム全部、うん、もうほぼ分かるよ。ピッチャーってそこにも出ちゃうんですね、サインの。そうそう、あとはもうキャッチャーがここがなんかキーだったら同じとこばっかり触るから、はい、ああそこのは、あ、そういうパターンね。でもキャッチャーやってたらサインとかもなんとなく分かりやすい。知ろうと思ったら分かると思うよ、勉強しようと思ったら、はい、多分しないから分かんないだけで、はい、まあね、やってるからっていうのもあるかも分かんないけど、知ろうとすれば誰でも分かる。だって8割ぐらい分かんない。そうですか、うん、でもバレてないから、まあ、バレてたかもしれないですけど、うん、バレてないからこう全部まかり通ってるわけですよね。でもよ、うん、別にバッターに伝達しなかったら、はい、バレてても関係ないじゃん、ランナーに。あ、まあ、確かにランナーだったらそうですね、うん、そんなだからちょっとバンバン盗塁するわけでもないし、うん、だからそこまで別に死活問題じゃないわけよ。あ、なるほど。そうファーストランナーバレちゃうとあれだから、ファーストランナー見えないようにするけど、うんうん、だからもうピッチャーの目線見てたら面白いよ。かってパッて何もないのにセカンドランナー行った瞬間上見たら、あの中のどれかがヒントねみたいな。ピッチャーの目線まで全然気にしたことなかった。あとは何もないのにいきなり後ろ振り向くときで何か確認してるよね。後ろ振り向くことありました。だからスコアボードの、ね、バックスクリーンのスコアボードの中に何かキーがあるんだよね。はいはいはい、うん、球場によってはこっちないから、うん、そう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 意味のない行動しないですもんね。そうそうそう、何がで常にキャッチャーこことかで終わったら、うん、ああここの何かがキーなんやなって思う。はいはいはい、はい、そしてそればっかり見てたら、ああ一発目ねとか、あ最後なんだっていうのがこれ全部わかる。へえ、野球って頭使うスポーツですね。俺だから絶対サインを見破られないサイン考えたんだけど、うん、はい、誰もついてこれないからできなかったけど、はい、どんなサインだったんですか。上と下との二段構えっていう。どういうことで上と下って。だ下は普通にこう指で出すよ、はい、と上もサインなの、うん、だから要はこれだと、うん、こっち側のストレート、はい、低め、うん、高め、はい、低め、うん、高め、はい、ストレートこっち側の、はい、だこうやってこうやって終わったら下は何出したとしてもこっち側の低めのストレートってこと。はー、で逆にこうやって上がったら高めのストレートってこと、はい、下出してもらう、うん、でスライダー、はい、高め、うん、低めのスライダー、はい、こっち側ね、こっちで終わったらこっち側のスライダー、こっちだったらこっち側のスライダー、うん、カーブ、はい、カーブ、うん、カーブ、うん、で、うん、真ん中から降りたら、うん、フォーク、はい、チェンジアップ系、はい、でこことかで終わったら、うん、フォーク、チェンジアップ系。だからもしどっちかがフォークでどっちかチェンジアップ、ね、でそれやった後にこっちも出すってことですね。いやこっちはだからもうカモフラージュ、何出しても関係ないっていう、上で完結。あで上が、はい、ミットとかマスクで終わったら、うん、だからここもここまでしか触らないから、はい、とか終わったり、うん、マスクで終わったら上は何もなく下がサイン。なるほど。だから要はよ、うん、で出したらあのスライダーの高め、高めでしょ、はい、で分かった、うん、あれ真ん中なんだっけ、まあ、フォークかチェンジアップだ、フォークになるわけ、はい、うん、になった時に下位置しか出してないのに、はい、もうスライダーとフォークが来るわけよ、うん、この位置なんなんて思わへん。あ、思いますね。確かに。で上で完結してるから、はい、でマスク触ったらマスクで終わったりグラブで終わったり、うん、どっかで終わったら、うん、上は何も関係なしみたいな。もしくはマスクで始まったら上は全く関係ないよ、はい、へえ、出したみたいな。だから二段構えにしたら絶対バレないよ。でもこれは幻なんですよね。そうそうそう、だって理解できなかったできサインって理解するから意味あるからね。そうですよね。理解できなかったら意味ないから。あの前にサインの回も昔にね、うん、やってるんで、うん、ぜひそちらもねこういうの詳しくやってますもんね、うん、こちらご覧ください、はい、じゃあ、はい、気にしながら野球楽しんでみてください。気になる。1個目、これとこれの違いでしたが、正解はこちらです。これかこれかです。あ、確かに網網だからボールの位置がちょっと違う。ああ、指もちょっと見える。
あとはこの手首の角度です。手首がこうまっすぐかこうやって曲がってるかです。全然違った。これです。1個目は1個目の正解はこれかこれです。2個目です。2個目はこれかこれです。ここだけ見てる。これかこれです。あー2個目広がってる。ちょっとだけここ絶対わかんないのこれ。3個目、3個目はこうでしょう。こういくかこういくかです。ん、こっからこういくかこういくかです。あー握りの形というか、この親指が見えてるか見えてないかです。はー難しい。皆さんこれが分かれば何投げるか分かりますよ。さあ本編どうでしたか？楽しんでいただきましたか？皆さん癖分かりましたか？さあということで最後にですね、まあね、昨日の試合で話題になった、ヤクルト阪神戦、まあサイン盗みがあったのかなかったのかどうかってねいうところですけども、まあ正直ねあったかどうかなんて、確証もないし、それを突き止めることもできないんで、分かりませんけども、まあねこういう左手かのね手の動きっていうのがね、まあ1回目はあるけども、こう2回のねピョンピョンってピョンピョンっていうやつがね、多分ヤクルト側としてはまあ怪しいんじゃないのかっていうところがあるんで、まあキャッチャーやってても現役の時もそうですけど、いやこれ怪しいな、この時になった瞬間に何あの動作、顔、手、なんか肘から手離す、足、ステップっていうのはね、やっぱこう不自然な動きが出るとやっぱそれがね怪しいとまあ思ってしまうんですよね。だからまあ一番やっちゃいけなかったのはそういう疑われるようなことはもうしないっていうねっていうところがまあ一番ね大事なとこかなと。あとはまあね検証しなきゃいけないのはその近本選手はねああいうのがもう癖で常にやってるっていうねっていうところだと何ら問題ないかもわかんないですけどね。だね、こう意見としては常にやってるって、それ常にサイン盗みやってるっていうことじゃないんかっていう人いるけど、そうじゃないんですよ。だからね、左バッターへのインコース、アウト、右バッターへのアウトコースっていうの時じゃなくてもね、左バッターへのアウトコース、右バッターへのインコース、変化球、ストレート、すべての球においてこうやって常にやってたら、それはもう全然、怪しくもなんでもなくね、ただの癖っていうだけのことになるんで、まあ普段からのね、ことも検証しなきゃいけないっていうところもあるんで、まあ、よくわかんないですけども、まあ正直疑われるようなこととかね、大げさな動きっていうのはね、まあやらない方がね、いいんじゃないのかなと思います。まあそのことに対してはですね、日刊スポーツの紙面、そしてウェブでもですね、佐々木評論してますので、ぜひそちら、チェックしてみてください。あとはですね、オリンピック、WBC など国際大会は本当にタイム盗みガンガンやってくるんで、そこら辺はね、代表に入る、特にキャッチャーバッテリーっていうところは注意してやらなきゃいけないっていうところと、外国語でね、喋るんで、全く何言ってるかわかんないですけど、同じ単語ばっかり連呼してたら怪しいと思った方がいいですし、審判にね、英語で喋りかけれないから、聞けないとかね、注意できないっていうところもね、なかなか国際大会が難しいところあるんで、そういったところはベンチも含めてね、しっかりケアしていかなきゃいけないんじゃないでしょうかね。まあだからまあ昨日の試合っていうのはまあね、今後もそうですけど、まああんまりね、大げさな動き、疑われるような動きっていうのはやっぱセカンドランナーはしない方がいいっていう。やっぱしてると、サイン盗みしてるんじゃないのかって思われても仕方ないんでね、そういったところは、改善していくところもあると思いますし、あとはね、村上選手がね、そういうのをしっかり見てたっていうね、それがあったかどうかっていうよりも、そういうね、小さな動きもしっかり見てるっていうところはね、これはもう大したものやなとね、キャッチャーとかね、ベンチが気づくとかね、それを指摘するっていうのはありますけども、村上が指摘する。これは非常に素晴らしかったなっていうね。まだまだ成長が末恐ろしいなっていうね、この三塁側ベンチでもね、こう向かっていく姿勢っていうのはね、キャプテンシーね、発揮、キャプテンじゃないですけどね、そういったところも発揮して、なんか頼もしい存在だなってね、思いましたね。ということで、ちょこっとね、おまけで動画撮ってみました。それでは。